ちは。はい、カンさん、はい、ヘクシーの荷物は片付きましたか？はい、大体片付きました。ツーさん、ゴミを捨てたいんですが、どうすればいいですか？燃えるゴミは月水瓶の朝、はい、の朝、はい、出してはい、ください。はい、ゴミ置き場は駐車場の横です。鍵位置ですか？燃えないゴミはのぞびです。はい、わかりました。ツーさん、しかし最近お湯が出ないですが、どうすればいいですか？ガス会社に連絡したらすぐ聞いてくれますよ。はい、困ったら、電話が出ないですが、すみませんが、連絡していただけませんか？いいですよ。はい、すみません、お願いします。はい。